みなさん、こんにちは。しほりみチャンネルのしほです。お、ごめん。しほと、りみです。はい、というわけで、今回はね、テレパシー絵をしていきたいと思いまーす。ということで、久しぶりのテレパシーなんですけど、今回は絵ということで、絵です。一発で絵が合うのかっていう。まあ、一発は無理かなって思うんだけど、なんか、数回したら合うんじゃないかということで、はい、早速やっていきたいと思います。はい、よ。この企画はさ、りみちゃん考えたんだよね。うん。で、これは会うまでどうなの？寝れませんと、はい、なんと会うまでご飯食べれませんです。あ、もうそうなんだ。もう会うまでご飯も食べれないし、寝れないってことね、うん、だそうです、しほさん。なるほど。はい、じゃあ会うまでもう延々と続けなきゃいけないっていうやつですね。夜の12時ぐらいになっても続ける。会わなかったら、うん、夜の12時までまだ 1,2,3,4,5,6,7,8,9,12 時間ぐらいありますけどね。いいんですか、そんなこと言って。大丈夫ですか？いいんです。いいんですね。でも会う気満々？うん、全然会わないと思います。はい、じゃあとりあえずやってみる？やってみましょうか。はい、じゃあね、1回目のテーマは鬼滅で、鬼滅の刃で描いていきたいと思います。はい、はい、ということで楽しみですね。じゃあ何秒で描けるか。何分？鬼滅秒で描けないよね。1分。分かった、1分で。2人の推しキャラ、カナオとむいちろうくんは、なんかめっちゃ描いてるんで、多分一発ぐらいで分かっちゃうと思うんで、今回はかなおとむいくんはなしにしようと思います。はい、ということで早速やっていきたいと思います。はい、じゃあ測ります。はい、いい？いいよ。よーい、スタート。1分早いからね、急いで描かないと。ゲえ、丸だけとかになっちゃう。適当に描くじゃん。みみみ。マム、これわかるよね。わかんない。30秒です。残り。めっちゃうまいじゃん。なんだっけ、目がね。すごい。もうこのぐらい。つむつむ。え、でもわかるよね、これね。うん、わかる。わかると思う。あと10秒だよ。これでいいかな。急いで、うんうん、これでいいよ。私はみちゃん、急いで、頑張れ。はい、終了でございます。かけた？かけた、リビー。あ、かけた？かけた？すごい笑ってるけど大丈夫？かけたよ。一回ちょっと取りますね、これ、うん。はい、じゃあ今裏にしてるので、はい、せーので出しましょうか。はい、せーの、じゃじゃん。じゃん。見えな。見える？ちっちゃ。ちっちゃ、ちっちゃ。え、私、イグロさん描きました。1分だったんで、急いでたんですけど。はい、イグロさん。イグロさん描きました。はい、イグロさんですね。イグロさん練習してたんですよ。なるほど。意味なんか鬼滅にいなそうなキャラ。わかったよ。イノスケの被り物でしょ。リーちゃんが描いたのは。皆さん、これわかりますか？でもこれ鬼滅縛りって言わないとわかんないね。わかんないね。はい、イノスケの被り物だね。はい。ということでブブーですね。ねえ、今度は私描くわけない。はい、じゃあ会うまで寝れませんのでね、今日は。ご飯もなしですからね。2人の絵が一致するまでご飯もなし、おやつもなし、寝ることもできません。いいよ。お風呂は？お風呂。え、お風呂ももちろんありますよ。トイレもなしだよ。やだそれは。はい、ということで紙、新しいの補充しました？補充しました。補充してください。紙書いてください。エメも書くよ、決まった。本当？じゃあ3回やって合わなかったら罰ゲームで2人とも変顔一発ずつね。ああ、
よと。だってそうしないとダラダラ行くだけじゃん。うどんを鼻から食べる。嫌だな、ドラえもんみたいなの。それは下品なのでね。はい、じゃあ2回戦いきまーす。はい、もう書くの決まった。2人とも1分早いからね。決まった。いきますよ、よーい、スタート。まずこの針、これで、これで、なんかわかんない、私、あの子、これで、これで、これで、こうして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 、こんな感じの、こうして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 、はい、残り30秒。こうして、こうして、こうして、どんな子だったっけ、あの子。頑張ってください。わかる、わかる、わかる、この前髪で、うん、ゆみちゃん、やばい、全然わかんない。はい、残り5秒です。はい、終了、終わります。わかるこれ。うん、多分わかる、多分わかる、じゃますよ、りみさん。はい、じゃあ裏返しました。これ合わない気がする。はい、ちょっとこれをね、うん、じゃあお互い見せましょうか。せーの、じゃん。ん、誰それ、マジ。じゃあちょっと泣いてるのか。ちーちゃんの絵、これと、ちーちゃんね、絵が小さくてね、そう見えないんだよね。誰、これ誰かな、わかる、リミ。キヨだっけ、キヨ、スミナホのどれか、多分キヨ、キヨ、キヨっていうキャラがいるんですか、うん、ママちょっとあんまり、キヨ、スミナホのどれか、だキヨだよね、キヨって名前、うん、キヨさん。キヨさんでいいの。でもね、キヨだったよね。うん、キヨ。あの、おさげで前髪がめっちゃ薄い子。あ、おさげなのそれ。おさげじゃないわ。おかっぱ。はい、じゃあこれリミさんの絵です。じゃあ、いつ。あ、泣いてるの。なん、あ、弱虫ってこと。うん、なるほど。はい、こんな感じで、2問目も合いませんでした。はい。わかった、わかった。次は私、あれ書くから、あれ書くからね。何、あれ書くだからね、二人とも。しほちゃん、キヨってほら、有名なの、ママ知らなかったんだけど。有名だと思います。有名なんですね。アニメで出てくるんで有名だと思います。合わせない、まあね、わかった。じゃあテレパシーだからね、テレパシー、リミ、あれ書くから次に。何、あれ、あれ書くから。これで3回戦なので、これで合わなかったら2人とも変顔決定ですのでね。リミお願い、あれ書くから、あれは多分、いい、うん、うん、いいですか、はい、良いはいいですか、いいよ、はい、よーい、スタート。もうリミ書くの決まってるから。まあ、これわかる、わかんない、そこ、これこんな感じ。うん、あ、なんとなく、うん、目かけない、目は一緒、うん、はい、残り30秒。落書きだ、ね、え、合ってんじゃん、え、あ、微調整。微調整。しのみちゃん、あ、やべえ、あ、今マジで。もうでもリミちゃんも描き始めちゃってるから今さらね、変更で。目ってこんな感じだよねって落としちゃったの私。うん、はい、3秒残り、2、1、はい、終了でございます。なんとしほちゃんが途中で口走ってしまうというアクシデントがありましたけど。大丈夫でしょうか。はい、はい、じゃあ撮りますよ。はい、はい、じゃあせーの、じゃーん、青い。え、じゃあね、しほちゃんの、じゃあもう言っちゃってたね、しのぶさんですね。しのぶさん、こんな感じ。あ、ほんと、青いだ。で、りみちゃんが、これは青いちゃん。
あ、二つ結びにしてるもんね、うん、葵ちゃんでーす。ツインテール、うん、ということで残念ながら二人とも会いませんでしたね。葵かー、葵かー、うん、だってキヨちゃんといえば葵でしょ。そう、あー、リミ、しほちゃんがキヨちゃんを二問目で書いたから葵ちゃんに繋がったわけね、リミは。なるほど、私しのぶちゃんに繋がったんだけどな。そっか、やっぱそこはね。で、葵といえばカナオ。そう、カナオといえばしのぶちゃん。そう、そうでしょ。うん、そうじゃないの。そうかな。はい、じゃあ変顔してもらいましょうか。どっちから先にやる。あ、どうぞ。あ、手使っていいの。はい、いいよ。すごい顔だった今。ということで、まあ、3回戦やって、はい、会いませんでしたね。なかなか難しいですね。難しかったね。どうする、次はテーマを変えますか、それとも鬼滅のままでいきますか。テーマ変えてほしいです。変えましょうか。もう一回ディズニーがいいです。いや、ディズニーにしますか。ディズニーキャラクターでいいですか。はい、はい、全然いいです。いいですか。はい、いいよ。もう2人とも決まり。決まった、うん、じゃあ、第2のテーマはディズニーですね。はい、じゃあこれも1分縛りでいきますよ。はい、ママ。はい。くるってして。あ、そうだ。オッケー。いい？うん。よーい、スタート。え、これも簡単じゃない？わかる？どうだったっけ顔。どうだったっけ顔。あ、顔かかるって分かるかな。ディズニーみんな人気だし、うん、残り30秒。どうかな、うん、こっちの。爆笑してますけど大丈夫ですか。残り3秒です。はい、終わり。終わっちゃった。かな、まあ、1回戦だからね。ちょっとみんな、あ、でも全然分かっちゃうよ。こっち裏返した。裏返した。大丈夫、大丈夫。じゃあせーので出そう。しーちゃんにバッときた。しーちゃんの顔がすごくなる気がする。せー、いい、いいよ。せーの。なんでそれ、誰？ドナルド。ドナルド？ドナルド。え、ちょっとドナルドだそうです。これドナルド？ママ何の鳥描いてんのかずっと考えてたけどさ。ドナルドだそうです。これはちょっとね。はい、しほちゃんは、こちら。あー、ミニー。目で終わっちゃったの。ミニーちゃん、わかる？ミニーちゃんかな、これ薄っ。耳が薄い顔と。ミニーちゃん、ミニーちゃんでございます。はい、じゃあ2人ともブブーでしたね。でもミニーちゃんってどうだった。それちょっとドナルドにしては、こんなんだったっけドナルドって。はい、じゃあじゃりみ、次はあれだからね。何や、早くあれだから、あのテレパシーを通わせてください。定番、めっちゃ定番、マジで定番。うん、え、それ言っちゃっていいんですか。それ言い合っちゃっていいんですか。まあでもほら、お互いの定番が違うかもしれないもんね。そっか、私の定番あれだし、リミもあれよ。もう決まった、お互いの定番。決まった。オッケー、じゃあカメラをカルリで。よし、じゃあ1分測るよ。はい、早く書きて、早く書きて。少々お待ちを。いきますよ、はい、よーい、スタート。ガーガー。
って言ってるからなんかしーちゃんのとも合ってない気がする。はい、残り30秒でございます。定番定番しーちゃんの大定番リミはわーってでもわーってわーしーちゃんもわーって言ってる。うわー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 かしらどうこれはい、終了でございます。多分見えないと思う、顔的に顔がなければ見えたと思う。さあ、そろそろ当てたいとこですね。そうですね。ミッキーマウス、ミッキーマウス、ミッキーマウス、ミッキーミッキーマウス。おお、はい、なんかレミちゃんが今歌ってましたけど、歌ってましたけど、しほちゃんは歌ってくださいじゃん。え、僕らのクラブのリーダーはビッキーマウス、ビッキーマウス、ビッキーマウス。はい、じゃあ二人の絵をせーの、ズドン。僕らミッキー、ミッキー同じ待って、これはリミちゃんが描きましたミッキーかな。ちょっとハゲてる。僕ミッキーって、ははって書いてる。はは、僕ミッキー。クマちゃん、これクマちゃん。ミッキーだよ、これ。ごめんなさい、これクマちゃん？どこに行った？クマちゃん。ミッキーですよ、これ。これミッキー？ネズミ。え？ネズミ。ネズミ？ミッキー。ミッキー？見えるでしょ、うん、皆さんこれ絶対クマミッキー。あ、ミッキーだそうです。ミッキーしーちゃんの髪になる、髪の毛がしーちゃんちょっとクマっぽい、クマっぽい、クマだ、クマ。じゃ顔がなかったらミッキーだけどこの M だね、M、うん、ミッキーって M だっけ。 M だよ、うん、黒いこうだっけあ、そうそうそう、これでミッキー？うん、ミッキー。ああ、なるほど。顔は白くて、髪の毛とか。で、こう黒。うん、ああ、なるほどね。ああ、これがミッキー。まあでも一応ミッキーって本人が言うので、ミッキーでよろしいですか？ミッキーでよろしいです。ということは、会いましたー。強引だけど。はい、ということで。30分も経ってない。ガッキーと。ガッキーですね。じゃあ最後の問題、パパからいい？いいよ。シロンとコロン、うん、どっちか。ああ、二択ですね。はい、じゃあ最後、これはおまけ問題です。これが合わなかったらまた変顔です。はい。両方ダメ？うん、両方ダメだよ、両方ダメ。リミ？どっちかですよ。ダメだよ、あんまり、はい、おしゃべり禁止です。ここはガチですから、二択なのでガチでいきますよ。いいですか？書いていい？まだです、今測ります、もう準備してる、準備万端、万端。じゃあ測ります、よーい、スタート。充電万端だよ。1分だからね、結構ね、急いで書かないとね、終わっちゃうから。どうもこれ白はい、3秒、2、1、はい、終了でございます。さあ、2択ですよ。合わなかったら変顔です。合わなかったらまた屈辱の変顔でございますよ。大丈夫リミ、落ち着いて。はい、じゃあ一斉のせで見せる。一斉のせで、じゃん。どっち？私コロン。シロン。はい、じゃあ絵はこんな感じです。シロン、この舌出してるのが多分ね特徴だよね。シロンはいつもペロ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 するんで、常にエアーペロペロしちゃうからね。え、これで、しほちゃんがコロンです。コロン？コロンです。パンツかぶってひどいな。ちょっと変なこと言わないでくれる？かわいいよ。ちょっと犯罪になっちゃう。なんかかぶってかぶってないよね、リミ。ママのね、頭の中をね、いつも忍ぶ下ネタのね、山だからちょっとこれ、ねえ、しほりみチャンネルなんだから。ダメダメ。はい。
い、ということで二人とも会いませんでした。まさかのまさかのコロンちゃんです。二人の推しがね、しほちゃんはコロン、リミちゃんがシロンだからしょうがないかなと。コロンです。シロン、コロンかわいいよね。シロンかわいい、両方かわいい、両方かわいいということで、じゃあ変顔いきましょうか。じゃあアップで、やだ、一人ずつアップでいきます。まだだよ、まだだよ。せーの。はい、じゃあ次しおちゃん。せーの。さっき仕上がった。さっき違うよ。さっきもさっきも。しおちゃん。そっか。じゃあどうしよう。じゃあリミンの。すごい寄り目。見て見て、怖い怖い怖い。見て、何これ。今回はですね、テレパシー絵、はい、で、鬼滅の刃と、はい、ディズニーでやってみました。はい、おまけで白コロもということでね。はい、どうでしたか。絵が下手なことがバレました。まあ1分という短い時間なんですけども、やっぱね。でもリミ絵うまくない。まあドナルドはどうしようかと思ったけどね。これミッキーうまかった。ミッキーはね、可愛かったよね。あと葵のね、前髪はどうしても気になる。あー、細かいね、それは。はい、はい、いいや、これぐらいで。はい、はい、それではバイバーイ。グッパー。